一切都是生命，我在万事万物之中，万事万物在我之中。すべては命なり。一切都是生命。私はすべての中に。我在万事万物之中。すべては私の中に。万事万物在我之中。私が私と説いているのは肉体の私ではなく。我所说的这个我不是肉体的我。私が命の私であるならば。我所说的是叫做生命的我。私は花々の中に生きています。我活在花儿之中。あなた方の中に生きてます。我活在你们每一个人的内在。全ての中に生きてます。我活在万事万物的内在。だから花々が。所以说花儿。鉱物が。动物、矿物质。動物が。动物。私の思いを受け入れるんです。他们完全的可以接纳我的思想。なぜ花の心が読めないのか。为什么我们有的人读不懂花儿的心？私と花は違う存在。因为你认为你和花是不同的存在。私と中国人は別の人種。比如说，你认为你和中国人是不同的人种。それは無知分離感と言います。这是无知分离感。無知の無知なる分離感で生きる限り。只要我们活在这种无知的分离感之中。どうして安らぎがありましょうか。我们怎么会能够感受到真正的祥和呢？例えば、比如说、私はどこのセミナー訪ね、どこのセミナーに行っても、比如说我去哪个地方的课程、必ずその部屋からチェックアウトして帰るときに、每次我在课程结束退房的时候、セミナーによっては2泊3日、有的时候是两天。三晚的课程，三泊四日，有的是三天四晚的课程。必ずチェックアウトするときに、家内と二人で。在退房的时候，我和我的妻子都会做一件事情。必ずその部屋に一礼して、那就是在离开房间的时候，我们会对这个房间鞠一躬，表达感谢，然后离开。その部屋も一つ命ゆえに。因为这个房间它是一个生命。我々の感謝の思いに応えて。因为他能够感受到我们这份 感恩之心，而去回答我们，而去回应我们。もうその部屋は部屋ではありません。那个时候，那个房间就能够变得もう光一元，就能够感受到它简直不是一个房间了，简直是一个充满光的世界。光一元そのもので見せてくれます。就简直是一个充满光的因缘的世界，让我们看到、感受到。さっき後ろの方で刚才在后边皆さんが買い求めたそのオイルを比如说大家在买的这些精油私はヒーリングしてあげました我给这个精油做了加持で皆さんが開眼されているならば如果说你们内在的真实的眼睛打开了的话目が開かれているならば如果说你真实的眼睛打开了的话私がヒーリングしているオイルから你就会看到从我加持的这些精油那里光り放っている姿が見えるだろう你就会看到他们精油在绽放的光皆さんから手渡されたもの每一个到大家手上的精油完全に光と変わるまで私はヒーリングして它完全的绽放着光。光と変わった時に私は皆さんに手渡します。我完全的看到它完全的绽放出生命之光的这样的样子，然后呢，交给了你们的手上。感謝の思いには。所以，当我们带着感恩之心。必ず動物も鉱物も植物もこの建物も。那么动物、植物、矿物质，还是说这个建筑物也好。命一つであるがゆえに正因为我们作为同一生命而存在必ずあなた方に何らかの形で応えてあげます当你发出感恩之心的时候他们会有各种各样的方式来回应你それは私が一番最初にその物質にヒーリングを見出したのは我最开始通过做物质的疗愈所找到的这份感觉もうある場所岩だらけで
有一次有一个地方充满了很多的岩石和石头。もう墓のいっぱい並んでいます。还有很多的坟墓。もう誰もここを通るのが嫌。谁都不喜欢从这条路上经过。もう岩だらけで墓だらけで。又有石头，又有坟墓。気持ちが悪い。不舒服。もう恐怖。恐惧。で私がただ日本の五円玉。有一次我把这个日元的这个五日元。それにヒーリングをしてあげました。就把这个五日元做了一下疗愈。思いは。当你的这份思想。誰もがここを気持ちよく通れる場所にしてほしい。你的这份思想，它是带着希望每一个人走在这条路上都能够心情舒畅、很舒服的走。ここを通る方に災いがないように。希望这条路呢，不要给大家带来什么样的不舒服的感觉。誰もが気持ちよくここを渡れるように。每个人都能够心情舒畅的走过这条路。当你带着这样的念头。そういう思いで私は五円玉にヒーリングしました。我就带着这样一个念头给这个五日元做了疗愈。この岩の穴の中に一個岩の穴の中にその五円玉を入れました。然后呢，就在一个小洞洞当中呢，把这个五日元放了进去。私はその時は知りません。那个时候我不知道发生什么了。あの沖縄の芸能者が見た時に、但是在冲绳有一个灵媒。なぜこの穴の中から？为什么在这个小洞洞里发出光？黄金の光が放ってるんだ。发出黄金色的光呢？で、沖縄のあの芸能者は。冲绳的这个著名的灵媒。あ、この。穴の中に神様がいると言ったんです。他就说，哦，估计这个洞里有神在。そこに拝む場所を建てますって。结果呢，后来人呢就在这儿呢做了一个供牌。もうここは神様がいる場所で、一生懸命多くの方々が今ここに拝んでいます。现在有好多的人呢说这地方有神，所以说很每天呢就络绎不绝的人们在这儿去跪拜祈祷。ずっと私はここにいることはできないゆえに。因为我没有常常在这看着。私の思いは。但是我的这个思想。この五円玉に私の思いを託しました。透过这个五日元呢，已经完全的储藏在这里。誰も恐怖することなく。我希望大家走在这条路上。誰も災いを受けることなく。不要有任何人因此心情不舒服。誰もが気持ちよくここを通れますようにという思いでこの五円玉にヒーリングしたんです。我就带着这样的一个念头做了疗愈，给这个五日元。それが黄金に輝いてしまって、この穴が。这个五日元就开始绽放着黄金色的光。今沖縄の霊能者が。现在这个冲绳的灵媒。拝む神のいる拝む場所として作ってしまったこと。结果呢，他把这儿当做神所在的地方呢，给这儿特意去盖了一个神龛，很多的人在这跪拜。その時から私は。从那个时候，我开始发现。動物も鉱物も植物も。动物、植物、矿物。宇宙も地球も。还是这个宇宙，还是地球。すべてのすべては。这些所有的万事万物。一つの命ゆえに。正因为它是同一生命所创造，我々の感謝の思いには，所以只要我们对他们发出感恩之心，我々の愛の思いには，对他们发出爱的这样的频率，全てが答えてくれることを知りました。万事万物都会给我们回应的。だからおそらく私が明日あのセミナー終わってこの会場を出るときに，我估计明天课程结束，当我离开这个会场，2泊3日のセミナーを。结束了三天的课程。この会場で我々が这个会场，他们承载了我们。学べたことを心から感謝します。我们在这里能够心情舒适的能够学习成长。この玄関をくぐるときは、我可能会离开这个会场的时候。おそらく私には、我估计我会。黄金の光か。我会向他表达感恩之心。安く輝いて答えるだろうと。我觉得这个会场一定会发出黄金色的光或者白光来向我回应。我々が家内とお世話になったこの部屋も。我和我的妻子离开我们所住的房间。我々がチェックインしたよりは。每次我们入住前。チェックアウトした時は綺麗に輝いて。我们入住前的时候呢，我会感觉入住前和我们入住离开的时候，离开的时候反而它更加绽放着光，更加的整洁。だから世界どこのセミナーで、所以说走遍全世界无论哪个地方、
部屋を使った後、使用完这个房间以后，もうすぐ次の方が入れるではないかというほどにピカピカです。每次呢，我们离开的时候都会把它收拾得很整洁，就像第二个人马上就能进去的房间这样把它收拾。なぜそれを場所掃除する方々が感じるのか。为什么有很多的人都会有这样的感受呢？形の上でも綺麗にしてます。当然，首先呢，在外观上我们把它整理得很整洁。どのホテルでも。无论是住哪个酒店，我々が使った後はすぐそこにお客さんが泊まれるほど完璧に我々は綺麗にして。每次我们使用完这个房间以后，就让下一个客人马上就能够入住。我们收拾到这样的一个程度。それプラス。再加上。愛という波動を叶えと二人で残します。那就是我和我的妻子在这里留下了爱的频率。だから現象の面でも。所以无论在物理层面、現象面でも、还是在灵性层面。次入る方々は大きな特権を得るでしょうと。所以在下一个人入住的时候，他们就有这样一个大的特权。決して我々は。所以说我们每一个。意図小さき。我们并不是这样的渺小的、懦弱的。無能無力の存在ではあります。無力的这样一个存在。我々が真理を理解し真理を生きる。所以说我们不断的理解真理。我们活出真理来，無力の自分から力現れ。我们就会从无力状态充满力量。無知な我から知現れ。我们就会从无知状态充满智慧。迷いの我から悟り現れ。从迷茫状态到达开悟。今までは結果しか見ることのできなかった目を見開いて。我们会睁开以前我们只看到物质世界的这个面。我们会睁开見れる目を持つことを知ってもらいたい。決してこの肉体そのものが自分ではありません。所以说这个肉体不是真实的我们。肉体は一点小人生功労を試すための乗り船にしか過ぎません。只不过是承载这一生真正我的一艘船。肉体という衣装があなた方なのか。所以这个肉体的这个外衣是我们呢？肉体という衣装を着ているその。心がなる主人があなた方なの。还是说穿着这件肉体外衣的内在的叫做真我的这个主人才是我们呢？だから今の人間は。所以现在的人们。この肉体を。这个肉体。心を。还是心灵。魂を。还是灵魂。感情。还是情感。五感。情绪。理性。五感。理性を。理性。自由自在に使うべき自分が。原本应该是自由自在的去使用它们，肉体に使われ、结果却被肉体所奴役，却被心灵所奴役，感情五感理性に使われ、被情绪情感理性所奴役。なんて苦しみ生きる哀れな人間の、为什么有那么多的被我们的五感所奴役的这些痛苦的人们？我々は、我们每一个，全ての全ての。我们对于万事万物来说，支配者であることを知らねばなりません。我们是一个主宰万事万物的这样一个存在。これが万物の霊長としての。这才是作为万物灵长的我们。最高能力を神が神として与えた人間であることを知ってもらいたい。是完全的来自于神所给予我们的最高的继承、最高的 DNA。もし親から。如果说我们的父母。ご先祖から还是我们的祖先必ずしも病気や疾病一定要让我们去精神病是精神病也好受け継がねばならぬ我々にあるならば这样的疾病我们必须要继承的话私がお母さんのお腹から生まれ出てきて那么就不会有我这样一个从妈妈的肚子里出生到现在皆さんが生きているこの瞬間まで一直到现在为止健康で私がいることができたでしょうか。没有一次生过病，一直是健康状态。私は今だかって無病と言います。我可以对大家说，我这个肉身从来没有生过病。薬一つも飲んだことないと言います。没有吃过一粒药。まだ病院の門くぐったことないと言います。我没有踏过医院门槛一次。じゃあ、ご先祖から。如果说从我们的祖先那里。病気や。一定要继承什么遗传病。或者说精神病，我们要受け継ぐ，或者这样那样的疾病，受け継がねばならない遺伝 DNA ならば，如果要一定是这样的话，私がここまで無病で健康でいれるはずはない，就不会有我这样一个一直健康的没病的肉身在这里。私のご先祖にも，因为我的这些祖先，癌で肉体去ったのもいるかもしれない。有的人可能得癌症离开肉身了。
またあの血圧が有的人可能得高血管が切れて或者说得肉体去ったのいるかもしれない出血離肉身了じゃそれが必ずしも子や孫に受け継がねばならぬ遺伝 DNA ならば如果说一定他的子孙们要继承这些的话どうして私がここまで健康に遺伝できるでしょう那么怎么会有这样一个健康肉身的我在这里呢だからあなた方が所以你们每一个病気や精神病疾病それはご先祖から受け継ぐ遺伝だとか如果你们认为它就是遗传祖先的受け継がねばならないものだと皆さんが錯覚で如果你错觉的认为我必须要继承这样的遗传観念や概念で描くならば如果你就有这样的观念概念的话思いは実現の母必ずそのとおりになるだろうと那么你一定就会得这种病あなた方の思いは所以你们的思想必ずこの現象の世界に具現化します一定会在这个现象世界完全的成为果相だからここはなぜ現象世界と書きましょう为什么这个世界叫做现象世界あなた方の思いが因为你的思想良きも悪きも必ずここに現象として現れる世界无论是好的还是不好的一定会成为现象在这个世界上出现現象世界と書きます所以叫做现象世界見える形で以可见的外形具現化するんだと現象世界と書きます以果相的形式存在出现だから皆さんの思いを所以说你的思想徹底して正して生きてもらいたい你要好好的管理好它全ての全てあってあるものは在万事万物あなた方が支配するためにあるものであることを知ってもらいたい万事万物对于我们来说我们要主宰他们我们是万事万物的灵长肉体の奴隷となるために我们并不是成为肉体的奴隶モーゼの十戒という映画があります比如说摩西的十戒有一个这样的电影その映画では在这个电影当中あのピラミッドを作るのに比如说为了去建造金字塔人間が人間に鞭打って人们就开始奴隷を使ってこのピラミッドを仕上げたといいます使用人们去建造说这是奴隶奴隷というのは而真正的奴隶是什么人間が人間を鞭打って使っていることが奴隷ではありません并不是人们去使用人们去做事这样这叫使用奴隶肉体や心や感情五感にせよ支配すべき自分が而是本应该去主宰我们的心灵我们的五感我们的肉体肉体や心や感情五感に支配されて完全的被我们的五感我们的肉体我们的心灵所奴役的苦しみ生きてる人間こそが奴隷であることを知ってもらいたい我认为这才叫做奴隶今まで私も感情に使われて以前我曾经被我的情绪所奴役短期や怒りで我的这个愤怒的情绪周りを苦しめました让周围的人带来了很大的痛苦そのような生き方である限り自分自身も苦しいです我就这样的活着的时候我自己也很痛苦で神がこそが我なりという境地で只有我到达了神我一体的境界その心や感情を管理せよ支配した時に完全的主宰了我的心灵我的情感情绪和理性的时候今あなた方が想像できるほどの喜びの中に这个时候我就完全的驻足在大家所想象不到的一份仕事の中に私は今とどまっていますなぜならば为什么呢肉体という奴隷から私は解放されたがゆえに因为我从情绪的这样一个奴隶的状态中完全的解放了肉体は真我が使う道具であって这个肉体呢是真我的工具肉体にあなた方が使われるために存在しているではありません所以并不是我们被肉体奴役而存在いとも簡単に兄弟姉妹を傷つけ就随便的用我们的肉体去伤害兄弟姐妹苦しめているのは让兄弟姐妹痛苦まさに肉体や心、感情、五感、理性の奴隷となっている姿ではないでしょう。那不就是一个肉体的、五感的、情绪的一个奴隶吗？皆さんの家庭を流れている電気は、包括大家的这个电线里所流过的电流。電線のために、是因为有先有电线，電線のために電気があるのか。是因为有电线还有电流吗？電気を流すために電線があるのか。为了电流才有这个电线呢？それは勘違いしている人間の多いことか。有很多的人有这样的错觉。で、私はこのピラミッドというのも、
包括这个金字塔。そのモーゼの十回という映画をお父さんが見せてくれたのは私は11歳でした。当我11岁的时候，我的父亲带我去看了《十诫》这个电影。11歳で私は考えました。11歳的我当时就想到。果たしてあの砂漠の中で。到底在这个沙漠之中。コロのあのコロを引いて。人们真的是。何百トン何千トンというその大きな岩を花了好多的木桩子或者说木滚子把这些上万吨的上千吨的这个石头把它运到这里吗果たして人間が引っ張ってきて人们真的是这样的把它一个一个的拉上来的吗一点の狂いもない計算で然后呢还经过这样一个精妙的没有一丝漏洞的这样的一个计算このようなピラミッドがクレーンもないパワーショベルもない根本就没有什么挖沟机也没有吊车機械一切のない状態で組み立てることができるのか机械都没有的那个时代もうその映画を見せられてから私はずっと考えて考えて建造成一个金字塔吗真的可以吗我那个时候就开始一直思考这个问题今の道具を使ってさえも即便是现在你使用机器使用机械ここまで完璧に使用电脑设备果たしてあのピラミッドが建設できるかと今の科学者は言います可能这样的一个建筑家科学家神聖の一番入らぬと言います据说是一个真理也没有办法去通过石头和石头之间的どうしてあの何百年あの何千年前にこれほどのピラミッドを建てられたの为什么在几千年之前人们就能够建造这样的一个金字塔呢有这样的技术11歳で追求した私に当11歳就开始不断地探索这个答案的我瞑想ができるようになった時に当我会做冥想的时候どのようにしてそのピラミッドが作り上げられたかを私は見せてもらいました到底是怎么建成的那个金字塔呢神让我看到了たとえこの人一個の岩が比如说就这一个岩石何百トン何千トンであっても即便是 几百吨上千吨それから重さ重力を引いてみてください大家想象一下把它的重力如果说消除掉皆さんがよくリンゴやいろんな果物が入っているの発泡スチロールのようなもの比如说大家呢经常去装海鲜的或者装水果的这样的一个方白色的泡沫盒子何トンの岩でも那么比如说重力を引き抜いた時は如果说上千吨的石头就算でも片手で簡単にそれは持つだろうと那么一个女性可能一只手就能把它拎起来あの当時の聖人の方々が所以说那个时候的圣人们全ての岩の重力を引き抜いて他们把所有的这个岩石的重力完璧な計算で組み立てた消除掉了在所有的这个圆满的他们的计算下重力をかけて仕上げていることを私は見せられました让他们的重力暂时全部消失然后去建造了这样一个建筑物当时神是这样让我看到的11歳から追求追求を重ねてきた答えがここに見れました所以11岁的我通过不断的探索答案我找到了本から学んだでもない我 不是在书里学到的人間の言葉を聞いて学んだことでもない也不是听到哪个人说才知道的我無限の知恵の泉あり因为我内在有一个智慧的源泉その知恵の泉には在这个无限的智慧的源泉之中あなた方が知りたい答え你所要知道的一切見たいもの你所要看到的一切理解したいこと你所想知道的想了解的一切宇宙の全ての答えがあなた方一人の中に所有解不开的问题的一切答案備わっていることを知ってもらいたい都在这个内在的智慧之中だから昨日マリコさんのあの話の中で所以就在昨天真理子的分享あなた方が你们每一个人神ほかに除了神以外さまざまなものを追い求めているがゆえに一向に神に到達できない因为你们除了神以外你们更想追求的是这个现象世界的东西所以说你们到不了神那里神よ神よ神よ你必须24个小时我が内なる神よ神啊神啊我内在的神あなた方が神一元神を見つめて如果你所有的时间所有的精神都花在去寻找神神によい生きて完全的醉在神之中根源に到達してみてください如果你这样的去活着的话
あとは皆さんの必要なものは全て添えて与えられていることを知るだろうと。当你这样的与神融合的时候，你所要的一切自然而然就会在你面前出现。だから私は答えを得るためにはこの世の時点なんて引っ張り出すこともない。所以说，为了找到答案，我从来没有去查过这个现象世界的哪本词典。私は幼稚園から学校をサボって、我从幼儿园开始到现在、この世では読み書き計算何も学んでないと言います。我从小学就开始逃学、我没有学习过语文数学。我が内なる知恵の泉に入っていくだけ。我只是进入了我内在的无限的智慧的源泉。知りたいもの、見たいもの、理解したいもの。我想知道的、我想看到的、我想理解的。宇宙の答えが備わっています。宇宙的所有答案都在我的内在。だから私ははっきり皆さんに言い切れるのは。所以说我可以清晰的跟你说。あなた方が今ぶつかっているどんな問題でも。你现在所遇到的无论什么样不容易解决的问题。解決できる問題なんて一物も一点もありません。没有一个问题是不能解决的。もしあなた方に解決できる問題が皆さんに与えられているというならば、神よりも、全知全能なる神よりも、あなた方に与えられているその宿題問題が大きいということに、その意味を知ってもらいたい。神より大きい問題、所以说比起神来神よりも大きい試練、还有更大的问题、神よりも大きい試練、宿題は比起神来说、还有更大的作用、この宇宙を置いて存在しません。在这个宇宙中是不存在的。もしあなた方の苦しみが、如果说你现在所品尝的痛苦、超えられない苦しみというならば、没办法超越的、この苦しみが神よりも大きいということなんです。这个痛苦要比神还要大。そこをはっきり皆さんに理解してもらいたい。希望你能够很清晰地理解到。神は計り知れないゆえに。神、他是我们没有办法去测量的。無限の実在ということを知ってもらいたい。他是一个无限的存在。もし神が計れるならば。如果说神可以测量。神は無限ではありません。神就不是无限的了。なぜ神は無限なりと言いましょうか。我为什么说神是无限的？神は神という言葉で語れません。因为他作为神一个词汇没有办法完全的表达。神という文字を書いて説明することはできません。并不是神这个文字可以完全的表达。だから無限なんです。所以它是无限的。だから本来は。所以原本。無形無相の。无形无双的。原因のない原因的。叫做原因的这样一个存在。ただここに無形無相では。因为它是无形无双。皆さんに説明のしようがない。没有办法对大家解释。だから神は形をつけて、所以说神色をつけて、有形有状、香りをつけて、有形有状、音色をつけて、有外形、有声音、有气味、有颜色。その形ある背後には、然后呢，告诉我们，在这个有形有状的事物的内在，見ることもできない。有在这个事物的内在是我们的肉眼所看不见的。触れることもできない。我们的手触摸不到的。無限の無形無相の実体が働いていることを教えていることを知ってもらいたい。無双的存在在运作着。だから無形無相では皆さんに教えることができぬゆえに。正因为无形无双的存在，没有办法向我们去告诉他在哪。無形無相である方は神と名前をつけました。所以说先给他起了个名字叫神。ある方は仏と名前をつけました。给他起了个名字叫做佛。じゃあ神仏は。所以说神也好，佛也好。動かぬ仏像を建てまつって。如果说我们创造一个对象物、一个雕像。拝む存在ではないではないでしょうか。如果说我们这样去跪拜的话、它怎么能是这样一个存在呢？神は知恵として。它作为智慧。神は力として。作为力量。神は愛として。作为爱。神は光として。作为光。この肉体という伝道体を通して示すべきであって。这个表达体要表达出来。生かすべきことであって。去活出来。何をくださいくださいくださいで祈る対象ではありません。在外面创造的一个对象物，然后去让他跪，向他跪拜，向他去求健康，求幸福，求钱。それは私はもう物心ついた時から疑問でした。我从懂事的时候我就有这样疑问。お経を唱えて。如果说读经。神棚祭壇の人に向かって。或者说对着这个神龛佛龛去跪拜。祈ってる後ろ側に立てば私は每次我看到这些人呢我就站在他的背后何を願っているのか何を祈っているか他在祈祷什么他想要什么
読み取る私はその特質を持っておりました。我很小的时候我就有这样的特质，我可以读懂他的思想。だから元子さんが。所以说，原子女士。神棚祭壇仏壇に向かって。他对着这个神龛和佛龛。何をくださいくださいと祈ってるか、針先一点も見逃しません。他想要什么？他想祈祷什么？我什么都看得一清二楚。もう元子さん以上に知ってます。我甚至比原子还要了解原子。変幻する命そのものゆえに。因为我就是这个宇宙无所不在的这个圆满的生命。大人は朝に昼に晩に神棚や祭壇に向かって、从早到晚对着神龛佛龛，不断的祈祷しかできないのかと私は疑問でした。他就求这么点事儿，他就祈祷这么一点事儿吗？当时是这样想。どう願ったのか。如果我要是祈祷的话，我怎么祈祷？すべてのすべてあってあるものを想像して。我就是要祈祷。所有创造万事万物的，全てを供養して生かしている神そのものをくださいと願いました。我会祈祷所有创造万事万物的神，请你把你赠予我。だから沖縄のあのおばあちゃんたちが、所以在冲绳的那些老奶奶们，そこに神を建てますって拝む場所と言います。他把这些神龛佛龛叫做去祈祷神的地方。何を入れて神と言ってるのか、石なんです、石。他把什么装到这里边了呢？然后说他是神呢？是一块石头。今の大人は、现在的这些大人们、石にペコペコ頭を下げてくださいくださいと、他对着石头、石より下なのかと私は小さいながらに思いました。他对着这个石头就不断的跪拜，不断的去求。当时我就想，难道这个人类比石头活得还要低级吗？こんな石に願って。何を考えられるのかと思いました。这样的去跪拜，你能求出什么呀？で、私はいたずら者ですから。当时我特别淘气。石を叩いたり蹴ったりすれば。我敲这个石头，踢这个石头。おばあちゃんたちはもう恐怖。然后这个老奶奶就吓坏了。近いうちに罰当たるよと言います。她说：“这个孩子，你太淘气了，你再这样，你得遭天谴。”神は私にどういう罰を与えてくれるか。見たいものだと思いました。我说神怎么惩罚我？我都想看一看。もう学校をサボってる私は時間がいっぱいあります。那个时候因为我天天逃学，有的是时间。これを絵の具を持っていて目に花を描きます。我就拿着大笔，然后就在这个石头上给他画了眉眼、鼻子、嘴。こんないたずらをしてもう罰当たりだと言われました。你再这么淘气，你简直要遭天谴了。周りの大人に。大人们都这样说我。いたずらしても一向にまだ罰は当たらないじゃん。但是我怎么淘气，我还是没有发现谁来惩罚我。どういう罰を与えてくれるか楽しみですと言います。所以我说，我倒想看看神怎么惩罚我。まだ罰は当たらない。但是还是没有惩罚。じゃあその私のいたずらが弱いかと思って。我估计是我的淘气还不够。おばあちゃんたちがもう頭をこすりつけて祈る場所に。我就在每天老奶奶都跪拜的这个地方。この石の頭から私は全部おしっこかけてあげました。我就撒了一泼尿。だから私がおしっこした後に。然后我尿完尿以后。あの大人はペコペコ頭を下げて。这些大人们还是蹲在那不断的拜求啊。お金をください、健康にください、幸せにくださいとペコペコ願ってます。每天就在那还是跪拜的。果たして我々は。所以说，我们每一个人，动物よりも鉱物よりも植物よりも，我们难道比动物、比矿物质、比植物？下に置かれた。我们是在他们之下的低等存在的。万物の霊長なのか。我们能是这样的一个万物的灵长吗？すべての存在の一切的存在。原因に立つ我々であることを知らなかった。我们是站在一切存在的原因之处的这样一个人。原因である命そのものがあなた方です。作为原因，作为生命而存在。だから命は火の中に投げ込まれて焼けることがない。所以说，叫做生命的我们在火中不会被烧焦。命は火の中に投げ込まれて濡れることもない。叫做生命的我们不会在水中融化。風にさらされて乾くこともない。叫做生命的我们不会在风中干枯褪色。世界の武器を着て破壊されることもない。世界上什么样的武器都不能够破坏我们。お釈迦様は肉体割として生きていた時は、当释迦牟尼把我是肉体，作为我是肉体这样的活着的时候，生老病死という宿に苦しみました。他就痛苦于生老病死这四苦。王子という地位が与えられている。他作为王子，明日は
他担心明天どこから敵が攻めてしまうか、哪一个国家会攻打我们的城池。もう生きる恐怖です。那是对生存的恐惧。後ろを見れば死ぬ恐怖。向后看有对死亡的恐惧。右を見れば病む恐怖。向左看有对左を見れば年老いく恐怖。向右看还有对不断老去的恐惧。どこにもいても心配や不安や恐怖。都是担心恐惧。それを超えることができる限り、難道就没有什么可以超越这四大苦、四大苦吗？皆さん心に不安があって、如果说我们内在有不安、心配や恐怖に怯えながら、有担心、有恐惧、心安らぐことがあるでしょう。你的心会有祥和吗？いっぱい借金を背負ってみてください。如果说你借了好多的钱、右からも左からももう借金取りに追いかけられて、皆さん如果说你左边右边都是朝你要钱的那些人、ああ私いい気持ち、你却说我很祥和、ああ心安らいでいる、我好舒服、そんな言える人間なんて一人もいないだろう。いつも怯えてビクビクして、每天你都是充满着担心和恐惧、借金取りが明日来るのか、明後日来るのか、今日来るのか、明天又跟我要钱、没有明天又谁跟我要钱。そのように、所以就是这样的。我々も、当我们、四苦を背負って安らいた者はいない。背负着这四苦的时候，我们内在就不会有真正的祥和。明日はどこから敵が攻めて、明天哪个敌人会攻打我们？もう常に心配不安、恐怖に怯えて生きるという。时刻都有担心、恐惧、不安。それを超える方法はないものかと。难道就没有超越这四苦的方法吗？そこに我を追求しました。这个时候他开始探索我。永遠の命を我として見出したときに、当他完全地找到了永恒的生命的我、生きる恐怖もない、他对生存的恐惧消失了、死の不安もない、对死亡的恐惧消失了、年老いて苦しみもない、不断的老去、病む苦しさもない、完全地消失了。それを全てを超えたときに、当他完全地超越了这些、永遠の命を見出した我という表現、当他感悟到了我是永恒的生命的时候、もう不滅の仏陀と表現します。他就这样做的表达，我是不灭的佛。だから仏陀とは、所以佛永遠の我々として目覚めたものであって、那就是一个完全的感受到我是永恒生命的这样的人。お釈迦様の名前が仏陀ではありません。并不是释迦牟尼他一个人就是佛。お釈迦様は并不是释迦牟尼的名字是佛。もらったこの肉体に、比如说而是曾经拥有释迦牟尼这样一个肉身的，这个叫做 Gaudama Siddhartha 的这样一个肉身的，这样一个男性的肉身。Gaudama Siddhartha， 但是叫做 Gaudama Siddhartha 的男性的肉身。我来到时，当他没有去感受到我是永恒的生命的时候，当他完全的感受到我是永恒的生命的时候，那就是慈悲的佛，无量的佛，无量的佛。我们也是这样。仏陀は特別な人間ではありません。所以说佛并不是某一个特殊的人。あなた方の本質そのものが仏陀なんです。而是我们内在的生命的本质就是佛。またあのキリスト、イエス・キリストも同じ。包括耶稣也是这样。お母さんがこの世に出した肉体に、比如说イエス・イマニエルと名前をつけました。比如说在这个。比如说从妈妈的肚子里出生的这样一个男性的肉身，他叫做耶稣。不灭的基督，当你完全的觉醒永恒的生命的时候，你就是不灭的基督，你就是永恒的爱的基督。だからキリストとは、所以说基督是什么？佛是什么？特別な人間ではありません。那并不是某一个特殊的人。不滅の自分を見出したもの、而是完全的觉悟到我是永恒的生命。キリスト、仏だと、这就是基督，这就是佛。表現を知ってもらいたい。就是这样一种表达。だから私も全世界で断言して生きます。所以说我可以对着全世界这样说。もうキリスト教からすれば、对于基督教的人们，とんでもないことです。认为我在说着不可思议的话。なぜなら今のキリスト教は。为什么？因为现在的基督教。イエスだけが神の一人子。他在怎样教导人们呢？あなた方は罪人と教えているなら。他说耶稣是上帝是神，你们是罪人。じゃあイエスキリストは特別で。耶稣是特殊的。イエスだけがキリストと教えているならば。是神。じゃあ私が全世界のキリスト教を学んでいるこの場合。如果说我对所有的全世界的这些基督教的人们说，我是キリストなりと話し続けてください。とんでもないことが起こるだろう。那么就想象不到的事情就会发生。だから。一番最初私がフランスのセミナー会場で、所以最初我到法国的时候，我キリストなると大声で叫。我站在法国的会场当中，我说我是基督。キリスト教を学んでいる方から言われました。很好的那些基督教的信徒们，
今の状態であなたはコアするならば、如果说你按照这种方式再这么讲下去，いくつ命あっても足りないよと言われました。有几个命你都没了。あの何百年前に、几百年前、手足に釘打たれた張り付けにあったあのイエスのように、几千年前这样的被钉在十字架上的耶稣，あなたも張り付けられるよと言われました。你也会被我们钉在十字架上的。なんてキリストを教えながら、为什么本来是基督的教导？なんて仏教仏陀を教えながら、本来是佛陀的教导，所以才叫佛教。教えてるものが知らなければ、但是现在在教导人们的这些教父们、这些神父们，他们本身却不知道什么是真正的神、真正的佛。だからあのイスラム教でも、所以包括伊斯兰教，どの宗教でも原点は同じなんです。其实无论什么宗教，他所做的教导都是来自于源头的教导。その原点をキリストと説くか、仏陀と説くか、あるいはイスラム教アラーの神と説くか、エホバの神と説くか。比如说叫做源头的这样一个圆满意识，你是把它叫做阿拉之神，どうと言っていても、叫做佛陀，无论怎么叫，変わりはありません。作为源头的意识，它是不变的。原点の学びは、キリスト教、仏教、ヒンドゥー教、ユダヤ教、密教、イスラム教、すべての宗教は。全く一つで全ては完璧なんです。来自于源头的教导，无论是基督教、佛教，还是密教，还是这样的教那样教，它本来就是一个统一的教导。ただ説いてるものが歪めて説いてるがいい。只是这些教导人们的这些人们，他们的理解发生了错误。多く人間を殺した方が神の世界に入れる。比如说，他告诉人们，你杀更多的人吧，这样你就神的世界，神就会因此而喜悦。とんでもない教えを説いてるではないでしょうか。这不是一个乱七八糟的教导吗？アラの神として独自の神が存在しているではありません。并不是一个独立存在的神。エホバの神が独自の神が存在しているではありません。并不是一个独立存在的神。この原点なる無形無相の原因の原因。它完全是来自于生命实相的这个唯一的教导。言葉で教え導かんことかのなければ解けないゆえに。因为他要使用语言去告诉人们。キリスト仏だ、所以他起了各种各样的名字，基督、耶和华、神がこの神と名を例えただけにしかすぎません。只是给他起了各种各样的名字而已。だから全ての原点は、所以一切的源头、命なんです。就是生命。その見えない命ゆえに、这个不可见的生命。神だ、仏だ。有人把它叫做神。アラの神だ、エホバの神だ。叫做耶和华之神。何の神と。神この命に名付けただけにしか過ぎません。只是给这个生命起了一个名字。だからこそ全ては一つなんです。所以一切都是一个。全ての宗教は一つなんです。一切的宗教也是一个。全ての原点である神の命は一つなんです。所有的原点就是这一个。世界は一つ。世界是一个。宇宙は一つ。宇宙是一个。そのような教えが全世界に広まらない限り。这样的一个教导如果没有传遍全世界，どうして戦争や戦い争いが战争恐怖事件对立怎么能够消失呢？間違った神を神として教えておいている限り，这些错误的教导方式如果还在继续的存在的话，人類は分離差別で戦い合わねばなりません。人类就在分离感之中要相互的残杀，相互的对立。私がここに全てと記しているのは、我在这里所说的所有的、宇宙です。它包括宇宙、地球です。地球。あるいは太陽や、太陽。さまざまな惑星、星々。各种各样的星球。動物、動物、植物、微生物、人間。微生物还有人类。も含めて私は全てと表現します。这些包括所有的才叫做所有的。これは私は小さい時から本能で全てを知ってました。我在很小的时候，我就本能性的知道这个词。宇宙を追求しても命なり。我追求宇宙，地球を追求しても命なり。我追求地球，到来的也是生命。太陽、月。太阳、月亮。星々。还是各个星球。何を追求しても。无论我探索什么。到達する。到达的都是生命。それ以上それ以下はありません。除此以外，我没有任何的答案。私が南米から沖縄に帰ってきた時です。所以从南美回到冲绳的时候。縦に長いポールに。我看到一个细长的一个木板上。人類。写着这样一句话。世界人類が平和でありますようにという
この言葉で人類的和平而祈祷。私は見つけました。我看到这样一句话。もう私は南米から沖縄に帰ってきて、一見見て私はすぐ疑問。我从南美回到冲绳，我看到这句话以后，马上充满了疑问。なぜ日本の人間は？为什么日本人？毎日その字を見ながら、都对着这样一块板子。このポールに書かれているその字を読みながら。对着这样一句话。なぜ疑問一つは？没有一个人觉得这句话有问题呢？私はそれに疑問だったんです。我反而觉得不可思议。なぜだと思いましょうか？为什么呢？この地球に住んでるのが、如果说这个地球上住的人類人間だけならば、只有人類、世界人類が平和でありますように。那么为了世界人类的和平而祈祷。これは私は最高の言葉。我觉得这是最美好的一句话了。最高な文字と私は見たでしょう。我觉得这是最棒的一句话了。しかしなぜそこに私には一見見て疑問があったの？但是我看了一眼，我就发现这句话有问题。私は小さい時から、因为我从小。この地球には、我就知道在这个地球上，人間以外有人類、花々が、还有花兒、鉱物が、还有矿物、植物が、还有微生物が、还有植物、还有微生物、様々なものが、外し得ない、様々なものが存在在这个地球上、生きていることを知ってます。所以同一生命就存在在这里。だから私がこのポールに書く、文字で書くならば、如果让我写一句话的话。全てが幸せでありますようにと書いただろう。那就是为了万事万物的幸福而祈祷。あるいは宗教の言葉で言うならば。或者说如果宗教上的原因。万物が幸せでありますようにと書いただろう。那就是为了万事万物的和谐幸福而祈祷。それが真実ではないでしょうか。难道不是应该这样写吗？無限から分離した何物も存在しません。所以说并没有与无限相分离的某样事物。全ては無限の一部として存在します。每一个事物都是作为无限的一部分而存在的。だからこの地球上に人類だけが生きているならば世界人類が平和でありますように。これは素晴らしい言葉です。如果说在这个地球上只有人类活着，那么我们可以说为人类的幸福而祈祷。じゃあこの地球上に。但是在这个地球上。花々は生きてないの。难道花儿没活着吗？あの前後ろに。难道？现在大家面前后面这些所有的植物树木没有活着吗？还有这些海里河里的这些鱼儿没有活着吗？还有矿物质，全て一つの命として生きていることを知らない。都是作为同一生命而活着。だから全てが幸せでありますように。所以说，祈祷万事万物的幸福。万物が幸せでありますように。祈祷万事万物的和谐。お釈迦様の慈悲心も。包括释迦牟尼的人间だけが幸せであれとは。他从来没有说过只有人类幸福才好。万象万物。万事万物。あってあるもの。所有的一切存在。全ての幸せ。为了他们的幸福。全ての喜び。为了他们的喜悦。全ての幸福を願う心と説いてます。为了他们的祥和而时刻祈祷的心。あるいは慈悲の悲の文字は。慈悲的悲。万象万物あってあるものから就是时时刻刻为了万事万物悩みや苦しみや从烦恼悲しみが从痛苦从悲伤取り除かれますように解脱出来とであって而这样时刻祈祷的心人類だけとは説いております他从来没有说过只有人类万物と説いています他说的是万事万物他说的是所有的一切存在だから我々は所以我们每一个人全ての一部であるWe are the whole part. We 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 are the whole part.どこから一国でも切り離れて如果说有一个国家我不需要から切り離れて存在することがあるでしょうもう一つ皆さんに知ってほしいのは或者说再让大家了解一件事情私はさっき の質問には包括刚才的这个提问当中出てきたところが知らなければ帰る場所も知らないと言いました比如说我说过这样的话我们
不知道来自于哪里，不知道来自于哪里。どこに帰るかを知らなければ、途中に誘拐に迷いと言います。如果说你不知道你来自于哪里，不知道你回归哪里，你就会中途停留在幽灵界。しかし本来我々それをもう超えたもの。但是原本的我们是超越这样的一个存在。それは無限は書き示すことはできるけど。因为这个无限，它没有办法去表达。このボードいっぱいが、これがもう例えば無限だとします。比如说，假设这个白板，这个整体叫做无限。じゃあ、地球は無限から離れて存在してるのか。如果说这个地球它是与无限相关存在的吗？あなた方無限から離れてここに存在してる。或者说有一个你，它和这个无限相分离而存在的吗？どんな星々も地球もどんな惑星も無限の中の一部なんです。什么样的存在，哪怕是哪一个地？还是地球也好，它都没有与无限相分离而存在。宇宙人と会ったことありますかと私よく聞きます。有人经常说，老师你见过外星人吗？宇宙人を見たことない。你没看到过外星人吗？毎日でやってるのに。每天你都见得到啊。あなた方はこのもしこのボードが大宇宙として。如果说这个。で神の無限の実相世界としてあなた方の住んでる地球は無限から離れてここにあるのか。如果说你住的这个地球是在无限世界之外吗？で無限から離れて皆さんここに生活してるのか。或者你与无限相分离的而存在着生活。全てこの無限の中ならば。一切都在这个无限之中。これを宇宙と解くならば。如果这就是个大宇宙的话，全ては宇宙の一部ならば。如果说一切就是这宇宙的一部分，毎日宇宙人を見ていながら，每天你不都能够看到宇宙人、外星人？私は宇宙人まで見たことない。结果你却说你看不见。あなたは宇宙人と会ったことありますかと。所以说，有人经常问我，你看到过宇宙人、外星人吗？あなたは何人ですかと。我就问他，你是什么人？無限の神人、宇宙そのもの。所以说我们就是这样一个无限的叫做神人叫做宇宙的人。昨日も言ったように就像我昨天说的私は私自身を追求した時に私が家族であり当我追求我自身的时候我感受到了我是家庭我是社会我是世界我是宇宙。お釈迦様も何と言いましたか。释迦牟尼是怎么说的呢？宇宙そこで宇宙そこで宇宙即我我即宇宙我は宇宙であると。我是宇宙。じゃ宇宙の一人。所以叫做宇宙的。あなた方も宇宙の一人。所以叫做宇宙的你们每一个。百何十名の私は宇宙人を見てます。所以我看到这一百个宇宙人。とんでもない錯覚をして向こうまで出かけなければと言います。不要有这样的一个错误的观念概念。じゃあ私が今解いたことが理解できるならば。如果说我所说的每一句话你都能够完全理解的话。どこで生まれてどこに帰るもない。也没有一个你来自于哪里，你回归哪里这样的说法。初めからあった場所。因为你最初就在。今もある場所。你现在也在。未来永遠にある場所。你未来永恒都在。もうこれは説明するのに。再这样解释的话。なんて厳しいんだろうと思います。我觉得这个语言是太苍白了，再怎么解释都不知道怎么说了。じゃあ海で生まれ育っている魚は比如说在河里这些游泳的鱼私はここでこの川海から離れたここで生まれてここに帰ると言いましょうか他能说我从哪里出生然后我要回到哪里去吗生まれた場所いる場所他所出生的地方他所在的地方魚が朽ち果てていく場所包括他所最终离开的地方どこも変わりませんだから皆さんは初めからいる場所所以说你最初就在今もいる場所你现在也在未来永遠にいる場所未来永恒都在这里どこから出てきてどこに帰るもありません你没有出生于哪回归于哪いきなり皆さんにそこを解くと混乱すると思って突然之间这样对你讲也许你会很混乱あなたはあなた方命から生まれて命に帰ると表現しました你会说我来自于生命我回归生命しかし皆さんこの無限というこの中からは但是这样一个无限的世界どこかに切り離れて生きているでもない他不是说どこに離れてそんな生活しているでもない你要从这里离开然后再回到这里去并没有这样ここが初めから皆さんのいる、いた場所这里就是你最初今もいる場所
未来の天国にいる場所なんです。未来永恒都在的地方。ただ我々は肉体的な衣装をまとって、我们穿上了这件肉体的外衣。神の能力を顕現するために今ここにいるのか。我们在表达着神的能力，而穿上这个外衣在这里。肉体里的どこにいるか。还是说，离开这个，脱掉了这件外衣，我们在哪里？其实没有任何的改变。26年前に肉体去った私のお母さんが。如果26年前离开肉身的我的母亲。この宇宙というどこかに生きているならば。如果说在这个大宇宙中，他跑到哪去了？私はお母さんと絶対に会うことはできない。那么就意味着我不会再见到我的母亲。不可能です。不可能嘛。なぜならば肉体を持っても肉体を去っても同じこの無限というこの宇宙の中にいるがゆえにいつでも会うことができます。就是因为他离开肉身也好，还是在肉身也好，他都在这个无限的宇宙之内，所以我何时都能够看到他。もう私が今説いているこの言葉がこの光話が理解できるならば。如果说我现在所讲的光话你能够完全理解。もうあなた方は二度と迷うことはありません。你就不会二次再迷茫。だから昨日今日。明日までのこのセミナーで、所以昨天、今天到明天的课程、必ずこの無限という中に、一定要完全的将你的意识驻足于无限的意识之中。神の最高の特質を与えられて、今ここにいるということを実感してもらいたい。希望你能够真正的实感到，我完全的继承了神的最高的特质，而永远在这里。どこから出てきてどこに帰るんだろう、錯覚してはなりません。我不要再错觉的认为我来自于哪里，我要回归哪里去。私は二三歳でそれを追求しました。我两三岁就开始追寻这个答案。どこから来たんだろう。我到底来自于哪里？どこに向かって旅をしてるんだ。我朝着哪里在展开这场旅程？旅の目的を追ってどこに帰るんだろう。我这场旅程结束以后，我会去哪里？見出した答えは命でした。但是我找到的是生命这个答案。命から出てきて命に帰ると言いました。我说我来自于生命，我要回归生命。じゃあ私がなぜ小学校1年から学校をサボったのか。为什么我从小学一年级就开始逃学？最初から私学校をサボっております。我并不是最开始就想逃学。1年この小学校1年入学をしました。我第一天入学了。さあ今日から私は1年生だよ。今天开始我就是小学一年级了。先生が質問したことが悪かった。但是老师却问了什么样的问题呢？どこから生まれてきたのと。你们出生在哪里？来自于哪里？我々のクラスは50名。当时我们班有五十个小朋友。25名女性、25名男性で25名。25个女同学。どこから出てきたといえば。你们来自于哪里？誰も、はい私わかりますね。手を挙げます。谁都举起手来说我知道。49名。49个小朋友就少了。私は先生はどう思っているのか。但是我知道。手を挙げた子供たちは何を答えたいのか。但是我知道老师他想的这个答案。全部読めて。小朋友他们想的答案我都能够读懂。じゃあ先生が言いたいことは。老师想说的是什么呢？49名の子供たちが言いたいことは。49个小朋友们想说的是什么呢？お母さんのお腹から生まれた。那就是来自于妈妈的肚子里。私は手を挙げません。我没举手。49名みんな知ってるのに。49个小朋友都知道。お前よっぽど頭が悪いのかと。你为什么不知道呢？你这孩子真的有点问题。そのぐらいも答えきれないのかと言われた。你这个问题你都不懂吗？你都不知道答案吗？先生に何を答えたのか。你知道我是怎么对老师说的吗？私はあなた以上に知ってます。我说老师我比你还懂。49名の子供たち誰も知ってる。我比49个小朋友我还知道。で、私が思った通り。然后呢？49名みんなお母さんのお腹から生まれましたと。因为我知道49个小朋友都说来自妈妈的肚子里。もう直感的に浮かんだものを答えなければ私ビンタはたかれなかったのに。但是如果我没有接下来再这么回答的话，我就不。私も間違った答えをお母さんのお腹と言っていたら褒められていたのに。如果我说来自妈妈的肚子里，老师也表扬我的。真実を答えました。但是我却说出了真实的答案。天上の王国と答えました。
那就是我来自于上天上的王国。天とは原因の世界。天就是原因的世界。私は結果の世界から生まれたんではなく。我不是来自于这个果相的世界。私は原因の世界から。我是来自于原因世界，是对于原因而存在的。理解できない先生は。但是不能理解的老师。私を引っ張り。把我拽到了校长室。連れて行かれて、ビンタ叩かれたの。扇了我耳光。この世界はおかしい。我觉得这个世界非改变的。間違った子供たちはみんな褒められる。回答错误答案的小朋友遭到了表扬。真実を答えたのはビンタ叩かれた。回答正确答案的我，真实答案的我却遭到了扇耳光。もうこの学校の世界には私の学ぶ。这个学校不是我所要去的地方。そこから学校をサボりました。从此以后我就逃学了。もうこの続きはもう無限まで続きますから。如果说继续讲下去，就会讲到无限。また続き明日答えたいと思います。然后呢，我们明天再继续。今日も皆さんと共に。今天跟大家共同的。神の世界へ近づき朝着神的世界又前进了一步，成长了一步。心から嬉しく思います。非常发自内心的感到开心，谢谢大家。